次元を超える力、行方を指し示す翼、今その力がよみがえる。消えていく。失敗しましたね。いや、すべてはこれからだ。そしてすべてが終わったとき、時空を超える力がこの手に。遅いぞ、小僧。おう、さくらは無事なのか。それが、妹は無事かと聞いている。ユキト、さくらを見てくれ。わかりました。これはあなたの記憶を読み取りました。姫の背中から羽のような光が飛び散ったというのですね。はい。やはりその羽は姫の心です。心。姫の中にあった生まれてから今日までの思い出が全て消えているのです。そして飛び散った心はすでにこの世界にはない。なんだって。そんな。心のない体はうつろな入れ物に過ぎません。このままでは姫は。俺にできることはないですか。小僧、妹を頼む。はい。さあ、あちらへ。ここから先は一歩も通さん。これから別の世界に住む人のところにあなたたちを送ります。同じ力を持つあの人のもとへ。あの人って誰ですか。そこへ行ったら何をすればいいんですか。あの人は次元の魔女と呼ばれています。彼女に全てを話してください。そして姫を救う手立てを。さてと、行きますか、魔女のもとへ。何をしやがる。あなたは強くなりたいと言った。でももはや我が国にはあなたより強い者はおりません。それゆえあなたを異界へ送るのです。単なる厄介払いだろうが。では元気でお過ごしくださいね。てめえ、覚えてろよ。姫様、黒金はいずこに。あの方のもとに送りました。きっと吉名に取り計らってくれることでしょう。旅が始まりますわ。誰だ、姫。次元の魔女さんですよね。そうとも呼ばれているわ。
桜を助けてください。お願いです、桜を助けてください。ねえこの街が交わしてついに旅を始めることになるの。でも最初の国について早々とんでもない事件に巻き込まれちゃったからさあ大変。え、お前は一体誰かって、それは見てのお楽しみ。翼クロニクル第2話、戦う力。